を着用する。7、ハブやネズミの隠れ場所となる家の周りの草や木の枝などを刈り、環境整備に努める。またハブを捕獲した時は安全を考慮し、ハブ捕獲箱を使用しましょう。袋は使用しないでください。お問い合わせは名瀬地区環境対策課 52-1111、住用地区市民福祉課 69-2111、笠利地区市民課 63-1111 まで。以上、奄美市からハブへの注意のお願いでした。県内共通の身体障害者用駐車場利用証を交付することで、本当に必要な方のための駐車場スペースの確保を図る制度です。必要書類や申請様式、対象者については鹿児島県ホームページでご確認ください。明日は社会を明るくする運動協調月間再犯防止啓発月間です。この運動は全ての国民が犯罪や非行の防止と罪を犯した人たちの更生について理解を深め、犯罪や非行のない地域社会を築こうとする運動で、今年で73回目を迎えます。社会を明るくする運動では、犯罪や非行のない地域を作るために一人一人が考え参加するきっかけを作ることを目指しています。本日お送りした情報についてのお問い合わせは奄美市役所または奄美 FM まで。以上、奄美市であるラジオ版をお送りいたしました。それではお昼までおあいま
刻は正午になりました。8月5日土曜日の6月19日、この放送は奄美市と大和町エリアでは奄美 FMD-Wave77.7MHz です。県東エリアでは FM76.3MHz で、瀬戸内町エリアでは瀬戸内ラジオ 76.8MHz で、またもしこの雨がですね、風で誰をこういうと逃げてしまうのであれば、冠水とかいろんな想定があると思うんですね。どうしようかと思います。一番怖いのはですね、土砂災害なんですよね。で、土砂災害、あとは川の水に行った方がいいかなと思います。かしこまりました。本当に斜面であったりとか、また海の近くに住んでいる方は早めに避難を検討した方がいいかもしれませんね。そうですね。それとですね、ちょっとリスナーの皆さんにお願いしたいのは、例えば船の状況とかですね、川の状況とか、こんなのにちょっと近づいたりとかですね、川に近づいたり、また畑で様子を見に行ったりですね。で、最大瞬間風速はですね、1.5倍くらい、45メートルくらいの瞬間風速45メートルくらいですね。外出を絶対しないということが、もし今から避難されると思うんですけども、また見ながら何回で避難した方がいいかもしれませんね。そうですね。特に明るい日がいいと思います。ありがとうございます。全エリアに避難指示が発表されました。ここでですね、台風の避難所をまず奄美市からお伝えしてください。各所でお伝えしたいと思いますが、まずは奄美市の名木地区では阿久田、足手大熊、鳩浜、旭町、浦上町、有谷町、中勝町、上佐大熊、柳町、朝日町、根部、千奈瀬、朝野の公民館集会場が避難所として開設されました。またこのほか朝日中、厚部省、相合広場、名瀬省お願いします。077番までご連絡ください。そして大和村でも全域に避難指示が出ています。避難所はアンキャバ自動車、県公民館、炎症、加藤生活館、活合の里、浦生活館、悠久館、遊覧堂学省、大学生活館、川口海水海水集会場、有田公民館、皇居、小中学生体育館、黄色振興センター、活合省、健福祉館、認め生活館、玉野コミュニティセンター、上戸口公民館、本戸口コミュニティセンター、福地省、中戸口公民館、中垣公民館と指定がある場所は避難所と対策がされているので、今は各所に避難所される場合に、また自分の目標であったり、また被害であったり、青いテクでであったり、またコミュニティでであったり、なりながらまた生活を避難をしてください。避難をする際にまたお会いしたばかりの方々がいらっしゃいますが、
便をアマゾン提供でお送りします。バイカー共済はそんな人のまだ流される鹿児島のカーラインしなくてもそれだけをしてます。でミッキーも今買って団子は作って少しだけどね作ってミッキーはもう作らなくて作れる人もいなくなってますね年で。でそして祭りだけはやってます。でもすごくいいことだったので今度になるとずっと出ていきたいです。私はいろんな人島で神様っていうのがいたんですよね、何人かに。そういう人たちが白い着物着て踊ったりとかしたんですけど、今はもうそれにして神の手をちょっと使ってここでお茶にして最後つけていきたい。若い人たちにもそれは本当に提供していきたい。急な舞台にしました。さて時刻は12時10分です。台風6号が接近しています。改めてなんですが、この台風の伴って各所でですね避難所が開設されていますので、避難指示が現在奄美市全域に大和村の全域に全域に発表があります。また伊東市町の久喜集落全域にそして高齢者避難指示が、また八峰町では高齢者避難指示が出ている状況です。はい、徐々にですね、例えばご飯などを準備しながら、夜にかけて避難をしようかなと思っていらっしゃる方も多いかと思う。また明日は全店舗 ATM がお休みです。奄美大島信用金庫からのお知らせでした。かつて NPO 法人健康の宝からお知らせです。中学生コミュニティクラブ開催を8月9日水曜に予定しているんですが、島唄三味線教室ですね、奄美優待賞受賞の佐藤幸喜さんに教えていただきます。参加費1000円、詳しくは56-2030までお願いします。締め切りが明日6日夕方5時となっております。はい、今週はですね、台風に分かれてお待ちしますのでお寄せになってくださいね。以上、お得情報とプレゼント情報のご案内でした。ではここで、ガソリンスタンドですね、オープン状況といいますかお知らせです。